Dick Fly versus Volk Han. En ik kan niet met een armklem of een beenklem van hem winnen, want dat is zijn specialiteit. Dus ik doe het met schoppen en ik hoop hem op de low kicks eruit te krijgen. Я готовился против его приемов, готовился очень серьезно. Я знаю про него все то, что мне нужно. И ринг покажет, кто сильнее. とりあえずね、その
一番最初に言いましたようにですね、立ち技の体操ディフェンスの、まあ、あの甘いね、はい、ですね、はい、それと寝技のディフェンスの甘いフライですね、お互いの欠点同士がですね、もう今の最初の、ね、15秒でつなげ出しましたね、はい、カモンと言っているディックフライ、あー、トリフだ、すごいキックだ、ダウンだ、ダウンを取りました、いや、北澤レフリーが止めています、決して悪くはないですね、タックル狙おうとしますね、いやー本当にだけどこれね、本当にどっちが強いんですかね、想像がつきません、お互い意地悪でしょうね、キックは顔に入った、そのままグラウンドに展開する、うん、これ顔が入ってますよね、でもね、蹴りに対するねディフェンスがいまいちというね、ハーネットはですね、今みたいにですね、入り方しか他に方法がないでしょう、さあ、サブミッションの地獄へ引き込んでいく、確かにオランダ勢もですね、サブミッションの練習をよくしてますけどね、はい、このようなタイプは初めてだし、ね、これほど上手い選手と ぶつかったこともないでしょうしね、フライとしては初めてこのロシア選手と戦います、フライにとって正面ですね、そうですね、セコンドには赤鬼クリス・ドールマンが見つめています、ブライここからどういった技を見せてくれるか、前回のコフィロフ戦あの屈辱をおそらくマット上でも思い浮かべているでしょう、それだけに今回かなり気合を込めて来日しています、まあ、あのフライ選手が勝ちに徹するんだったら無理して寝技に付き合わないことですね、はい、あロープエスケープです、ブライこれで2ロープエスケープとなりました、ビッグフライエスケープが3度でダウン1回とみなします、ただこうイメージ的にね、雰囲気的に言えばですね、反応がややね強いように思うんですけどもね、だから人間というのはこう手が合う手が合わないってあるでしょう、お互いに合わない同士の試合なんですよね、これは、なるほど、谷川さんの意見はどうですか、そうですね、私もそう思いますね、なるほど、ファンがやや有利じゃないかなと思うんですけどね、フライは掴まれたら終わりだから離れてローキックを使いたいと、そうですね、そう言ってたんですけれども、まあ、多くは語りませんでした、外し方のクロックの外し方も上手いですからね、手甲を使いますね、これ今肘を前に持ってきて外れてますね、外れるか外れるか、フライの腕を外すか、これで決まってしまうのか、いやしかしボトムロープが近くにあります、フライ余裕がある、ここは余裕があります、ああいう外し方したくないと思います、新しい展開になります、足を引き寄せました、足を伸ばすビッグフライ今は届く体勢ではない、これでいいと思いますよ、そうですね、それとね、いつまでも前ごと引きずらずにね、もう忘れちゃってですね、どんどん突っ込むべきですね、はい、そうですね、フライのローキック、あのね、ローキックの防御はですね、反できないでしょう、できることは膝蹴りはもう一つできませんから、なるほど、フライ得意なね、あの膝蹴りで飛んでくるべきですね、あー、サイドロー、これも、ね、膝で、膝で決める、さあ、毒針をぶつけるか、よし、そうですね、こっから行くか、膝だ、これをディフェンスしようという反、ローに切り替えた、ローに切り替えた、体重が10キロやっぱりフライ選手が重たいですからね、そうなんです、今日の計量でディックフライは 110.7、 ボルクハンは 100.5、 ほぼ10キロ、はい、ただね、体の、 あの筋肉のつきが全然違うでしょ、だけど筋肉が大きい体格差とね、皆さんなんとですか、スピードとね、それから体力というのも勘違いしたらダメなんですよ、はい、大きければね、いいっていうものなんですからね、首をつかみに行きました、アームロックで、これは力で跳ね返しました、足で首を取っています、ファンの方も両腕をがっちりとつかみ合っています、まあ、フライにしてもドールマンの前で、ね、負けたくはないでしょうし、ね、そうですね、フライ選手もファンのことをよく知ってますからね、はい、
中国いつ引きずり込んでいくでしょうか。ボルクハッシュボディに入りました。これは深々と刺さっています。立てるか立った余裕がありましたね。今ねどうですか。いやそうでもないですよ。目が離せません。いや心配なのはね、はい、あのフライがですね、あの自分でこう諦めないことですね。試合のね、リズムを、はい、自分で諦めないことですね。なるほど。ただね、どう見てもですね、フライ選手ってあんまり走ってるような選手じゃないと思うんですよ。はい、最後のストレート、パンチに切り替えた。そしてキックだ。ボディーを叩く。先ほどボディを痛めています。このボルカ、そこを狙っていきます。このポーズ、今のポーズもかっこいいですね。決まりますね。これは、ハンとしてはこの方がいいですよ。なるほど。フライはやりづらいと思いますよ。立ったらキックが来ますからね。さあ、引きずり込みます。引きずる。ブレイクです。まあ、運動生理学上言いますとね、ちょうどあのエアロビクスと、アネロビクスの戦いですね。もうちょっと詳しく言ってください。と言いますとね、筋肉の中にですね、酸素を、ね、補給しながら戦うね、寝技のハント、はい、それと、まあ、瞬間と瞬間にはですね、筋肉の中に酸素が入ってない戦いなんですけどね、それが最後シーズンに戦っているフライの、パンチキックの選手というのはですね、首を固めています。腕、肩、よし。ここはどういう展開になるか。腕を絡めています。ここはお互いに次の展開がちょっと模索できてないということでブレイクしました。フライがよく寝技に対処しますよ。ですからここまでこう試合がですね、はい、まあこういう2人の戦いにしては長引いてると思うんですよ。ですから僕は心配なのはフライがですね、はい、その判断力を鈍って試合を諦めないかということです。いや違うんだという判断だったんですが、これは負担を取っています。3つになりました、はい、そうですね。こうトレーニング中に、ね、よく走ってないとですね、酸素の供給能力がだいぶ落ちてるんですよ。ですがそうなるとね、ハンドルがどうしても鈍ってね、よく世間ではですね、左のハイ、諦める選手をね、根性がないとか言いますけど、そういう問題じゃなくても、上に行きました。でこういう時にですね、もうどうでもいいかなと思っちゃうんですよね。なるほどね。つまり脳に酸素が送られない場合は、いや私ももうちょっと試合早く決まるのかなと思ったんですけどね、長引いてますね。これ今田中先生からですね、はい、いろいろな話がありましたが、長引くとどういう展開になりますか。長引くともう当然ですね、判断いいですね。これはブレイクです。これはもうダウン取ればいいんですからね、もう押すべきですよね。もう膝でもミドルでも、裏剣でもいいですからね。さあ、圧倒的に良い立場になりました。打撃でいきたい。さあ、ここ一発の打撃、あと一つのダウンだ。ノーディラウン、さあ、左だ。いや、裏切れた。
Короче, Копылов все-таки один из моих дома. Я готов с ними драться.